ちゃん。よし。これ。マフラー、サブちゃんのために作りましたよ。オレンジと、グレーと、これはちょっと手直しして、かぶせやすいように、違う。巻きやすいようにしました。サブちゃん、ネクタイ、ずれてますよ。サブちゃん。そう。これは、サブちゃん。すごい。これは、かぶせ物じゃございません。はい。掘ってます。何かぶせ物になってます。はい。おブスになってますよ、サブちゃん。ちゃんとかぶりなさい。違う。巻きなさい。ダメだ。サブが吹っ飛んできたよ。あれ。はい。はい。サブちゃん、どこ行ったもう騒ぎまくってる。ね、これをね、したいんだけど、全然取れません。サブちゃん、洋服の青山の CM ソングなのでネクタイしてます。ずれまくりです。サブちゃん。見はぶられてしまいました。はい。お座り。よいしょ。はい。サブが吹っ飛んできたよ。はい、よし。はい。苦しい。何の動画撮ってんのかよくわかんなくて、はい。よいしょ。サブが吹っ飛んできたよ。おいで。持ってきて。紙対応。はい。紙対応するのも大変です。